い、おはようございます。今日は秋湯で芋煮会です。こんなシチュエーションの中、紅葉真っ盛りです。こんなシチュエーションの中、芋煮ができます。で、用意しました。これが焚き火セット持ってきました。薪、イカダに組みました。トライポットも置いてあって、これから芋煮します。じゃあ火をつけたいと思います。イカダ状に組んで、細かい枝を燃やしていきます。まあ、今日はちょっと簡単につけちゃってから、お遊びでファイヤースターターでやってみたいなと思います。さて、火つけました。山さんが鼻歌混じりに準備してくれてます。これはあり。してる時はもうインナーロースケ、もちろん。はい、焼き芋投入。日も出てきたし、いいな。鳥もさえずってるな。川のせせらぎと。天気最高。焼き芋最高に美味しいです。はい、芋煮完成です。じゃーん、最高です。いや、本当にうまそうなのできました。すごいね、この中で食べる。はい、締めでラーメン作ってます。いや、今まったりしてます。あったかくていいっすね。さっきこの湖面に反射する光がすごい綺麗で良かったですよ。はい、締めでラーメンです。はい、今日は一日芋煮で、過ごせました。結構ね、水の流れも綺麗なんですよ。ということで、
あとは片付けて、まあ、ゆっくりして読書しながらゆっくりして行きたいと思います。じゃあそれではまたよろしくお願いします。快晴です。食後のコーヒーいただいてます。フレンチプレスで入れたコーヒーです。シエラカップでいただいてます。午後のひとときゆっくりしてます。